お疲れ様です。今日はですね、こちらエリババレイジ自作デッキやっていきます。最近ねレイジの採用がちょっと多いんですよ。まあエリゴレもですけど、エリゴレ以外にも、まあ、ゴブジャイだったり、まあ、なんかホグとかに入ってたり、だからまあいろんなデッキにちょっと入ってくるようになったんですよね、このカードが便利なことで。というわけでちょっとレイジといえばエリババでしょう。久々にやっていきます。先ほど考えました、自分で。はい、ちょっとなんかね相性そうなカードぶち込んで、ここのこのレイジが強いんですよね。え、いきなり。さあで、エリババのちょっと上位互換、最近だと上位互換になっちゃったか。バーバリアンね、嫌ですけど、こういうのはもうマジアチャでシュパシュパしていただいて。うっちちちちょっと苦しいね。早く早くエリババが限界突破してくれるのをね待っておるんですよ、私たちはね。格上エリババ限界突破したらえぐいだろうな。アタオカだろうね、間違いなく。想像するだけでもなんか恐ろしいもんね。だってステータスアップは100くるからね、HP と攻撃力強化、まあ攻撃速度とか来るとしたら、まあ、そう考えたらもうやばいよね。ちょ、このあのベビドラメガゴーしばいてほしい。今回の相手はちょラバで、やばいやばいか、これファイブなんだよね。うっと一発だけに処置。ベビーメガゴ墓石ファイブババね、鉄壁ね。いやでもちょっとこの今回見習い支援隊持ってきてるんで、見習い魂で突っ走りたい。限界突破パワーを借りさせてくれ俺に。ベビーメーカーがだるいね。お、もう今度ね行っちゃうよね。行っちゃうよね。頼むな。でも行っちゃって行っちゃってみたいな。でここに霊場として、まああとはお前たち走れ走れ走れ。ドバイブ使ったからのこのラバは守れるかな、これ。いや無理だね、さすがに。さすがに守れないね、これ。どう考えても守れない、守れないけど、この霊場でエリババのダメージ欲しい。バーバリア間に合うな、間に合うんだよね。ちょっと怖い。まあまあマジアちゃんにファイブを打たして、打たして、いやあのメガゴがね嫌なんだけど、もうそんなの関係なし。ブッパマジワンチャンない。あらあらあら、今ババ今ババ、うしい。いやちょっとおしゃれに削っていきます、このダメージ。これやばい、やばいか。あ、これもしかしてやばい。ファイブやめてほしい。うっ、マジやばい。一発だけな。いてー。だって墓石やばいな。いやだ、ファイブ咲いたんで、もうマジ実はいい。よしよしよし。親衛隊行くか、おとなしく。親衛隊行って、この辺のベビドラ、じゃあスケドラもちょっと強くて、相手からしたら嫌でみたいな。いやマジアチャをしばいてくんのね、マジやばい。ベビーメガゴ5だるすぎるんだけど。いやこれ死んで走れるんで、いやいいベビーメガゴしてくんな。いやマジでちょっとうざくない、うざくないこれからの。うわーマジ待って、ま、マジアチャ無限してます。頑張って、親衛隊も無限。やばい、それやばい。このドラゴン勝ちたい。うっ、いやマジで頑張ってる、頑張ってる。
で耐えたら待って、なんなら耐えたら勝てる。耐えたら勝てる。ちょっと今の間にちょっとだけ攻めて、耐えたら勝ち、耐えたら勝ち、勝ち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 、多分勝ち。危ねえ。まだ今回これきついね。宝石ババ、宝石ババにエリババぶっ刺してって考えたら、よく頑張ったでしょう。まあ限界突破したらなんかもっと楽にね、もっと楽に金取れるっしょ。よしよしよし、十分すぎるね。相手の限界突破ババが勝てーの、勝てーの。限界突破ババだったかどうかも覚えてないけど、うっ、痛い。この初手ホグ一発、ロケコだったらいいな。いやロケコっぽいよね。やっぱスケドラ結構入らん。まあ親衛隊出してロケコにはやな、雨打つだけ。こんにちは、絶対来る。おいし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 、全部打ってからのエリファマ行っちゃったり、月裂いてレスピ裂いてナイトとかも咲いたら、あー咲かないんだね。エリババヒースピスケドラまで見える。いやこれホグ攻めてきてくんねえかな今。マジでホグ欲しい今。エリババってねホグライダー完封できるんですよね。来い豚、来い豚豚豚豚豚豚豚。いや豚来ないね。来ないなら行っちゃおうぜ。これはね良くないよね絶対。綺麗に、あめっちゃ綺麗。これやばいね。あ豚来んな、今来たら終わる。オッケーオッケー、コストがギリない。キング起動できた。危ねえ危ねえ、やっちゃすぎた。エリババスケドラはヘボイです。エリババレイジじゃないとね、やっぱりなんだかんだレイジなんだよね。たまたまホグ来ない。いやホグ来ねえ、全然来ねえ俺の思ってるタイミングで。なるほど、なるほどね。いやーここちょっと節約するか。あーいい延命だ。エリババよくやった。よしよし、まあまあまあ、これ相手さあナイトが限界突破でしたね。ロケコが限界突破じゃないのは幸せです。さあこっから俺のターンじゃないこれ。セパレート、はい、俺が考えたセパレートするだけのデッキ、楽して勝ちたいんで。いやダメで、あとは気が向いたらレイジですけど、いらなそうだな。え、カツンカツンカツン、よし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 。そう俺の考えたセパレートするだけで勝ってるデッキ。ローケイコ今来るとちょっとやだな。よしよしよし、さあで回して回して、であそこにはやらめと。いやーいいクエイクッドねそれで。限界突破ナイトが来る、ちょっと嫌だね。うっ、いやまあこれね耐えるの大事なんですよね、どう考えても。このナイマジ打ちの覚悟で頑張んねえ、頑張んねえか。うっ、にゃ待って、結構痛いけどこれ熱いぞ絶対。え、ミスり相手レイジで飛べ。ウッドサイド、ウッドサイド、これ絶対止まらん、絶対止まらんであってほしい。願望もはやうれい、オッケー。いやでもね、このロケット神やなむ打てばいいのよ。で、レイジマンだよ。よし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 。いや、意外といいぞ。親衛隊エリババレイジで勝ちたい。よろしく。お、なんかすげえアリーナになったな。親衛隊に対して出してくるユニットをマジアチで射抜くだけでも強いんだよね。さあ、エリゴルとかも来るんじゃない？そろそろ。まあどうしようこれ。スケドラももったいないしな。レイジもなんか初見殺しで強いじゃん。ス
ケドラさよなら、なんなら行っちゃう。これヤンキーですかね。まあいいでしょ。おお、宝石ね。遅延スケラかな。あーっぽいね。まずは相手のデッキを知るところから。これで右側ダメージ入ってくれたらさ、幸せですよね。ちょろっと。さあさあさあ、まあまあまあ、遅延スケラ、遅延スケラ。宝石ね。いやーこれちょマジ暇すぎるわ。回すわ。どうなんだろうな。エリババ、これスケラ来たら無駄になっちゃうかな。いやまあまあまあ、これでも言うてみたいなのもない。エリババマジ、エリババ無能すぎる、無能すぎる、マジで無能すぎる。お前らえぐ、ガチ帰れや。え、エリババ無能すぎん今の。やばいね、マジでやばいね。終わってたな。うわー、遅延スケラね、勝って。マジで終わってたな今の。今のやばいよな。2人揃ってそんなことあるんですか。いやーこれ言っときたいな。いやーエグすぎる。これが遅延スケラの完成度か。明らかなデッキの完成度が感じられる。でトレネリキンギドウもある。エグい、エリバ弱い、弱すぎるんだな。うっうっ、こう見るとね、あーやっぱ限界突破ババってすごいんだなっていう風になりそうですが、まだ諦めない。なぜならエリババ。うっ、いやあるよ。あ、このねグッドゲームとか気持ちいいんじゃない。でも勝ったと思ってんじゃない。勝ったと思っちゃって、マジでこれね絶妙に耐えてほしい。マジで、えっ、ああ、うん、耐えれない。いや今耐えたらさ、これマジワンチャったぞ。まあエリババですからね、刺さってくれれば大ダメージですけど、そう簡単には刺さってくれないと。さあナイト、射抜きてー。射抜くためだけにこのマジックアッチャーいるかな。お、あれさ、美味しいんじゃない。まずこんにちはで射抜かしていただいて、でかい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 。いやこのね親衛隊に対して出てくるユニットをマジアチャに射抜くのちょっとずるいんだよな。よいしょ、ずるくて強いから取り入れてます。さあ今回相手ディガポイだな。ナイト、オッケーオッケーオッケー、ディガポイオールブレイカーね。これちょっといいんじゃないか。よいしょ、レイジも柳雨もあります。俺、いやウォールブレイカー一旦、あー、うっ、うん、もったいないかな。まあまあ、ヤリゴブコウモリね。いやレイジ柳雨スケドロヒースピマジックアーチャーいっぱいあります。でこれはまあ暇なんでマジックアーチャー添えとくといいことがあると思ったけど、デリバリー。さあ今回相手ウッドじゃなくてデリ採用だ。デリバリー採用か、どうだろう。まあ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 、あんま変わらんか。ウッドもデリも。さあレイジさよならして、ウォールブレイクヤーもあるね。エリババこれぶっ刺さるぞ。攻めウッドがねえわ。熱い。自陣ゴブリン鉄壁です。いやーこれ勝ったなー、もう。モルダーだよ、どう考えても。エリババ流して、もう高め新衛隊も強い。え、それさ、
守れんのって話よね、これ。で、レイジも落として、マジカちゃん？いや、エリババ死ねて、エリババさ、ぶっ刺さってる。ぶっ刺さってる、ぶっ刺さってる、エリババ、エリババ、いいね、いいね、いいね。ただの、おかわりできそう。もう、代わりエリババで、まあ、デリバリーあるんでね、あんま、おほなんか苦しそうだな。もう一回マジックアーチャー行って、小物にはレイジがあります。犬系？たまたま。いや、めっちゃきつそう、めっちゃきつそう、めっちゃきつそう。いやー、またこれ、デリか？あー、そうね。楽しいな、なんかこんだけ、はまりそうだと。よしよしよし。さあ、拾って、エリーババー、これだけできついんじゃない？いや、レイジ、レイジ添えてもいいが、まあ、一旦落ち着こう。冷静になることも大事。さあ、もう、おいしい、おいしい、おいしい。ウォールブレイク来たら嫌な目もあると。ポイズン使ったと。デリバリーでもちょっとやだな。走っちゃったり。いや、いいね。からの、こっちにね、リババとか行くと。レイジが。ヒースピ飛んで左も入ってる。よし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 。いや、ずっと俺のターンすぎて、逆にやりづらいんだよ。いやー、ぽいね。後ろ親衛隊、しっかり行こう。やなめ便利です。いや、ぶっ刺さってんな。からの。いやー、マジ。全てがぶっ刺さってほしい。あれもう射抜くしかないよね、どう考えても。射抜くしかないよね。で、レイジ、あー、これ延命できたな。今の絶対来る、相手の攻め。これ強いぞ。もうエリーババレイジ、エリーババレイジ、いってこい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 、消えて、おきょきょきょ、消えて、勝つ、勝つ、おい、左も勝つ？右も勝つ？あとちょっとなんだよな。お、待って、犬切る、来た、マジでちょ、いいとこ取り。さあ、霊場として勝っていく。いや、これどう考えても相性よかったな。エリババに狂いそうな相手がね、一番気持ちいいな、見てて。エリババの受けが狂いそうなのが幸せなのよ。これがまた初手ヒババもマジワンチャン、ワンチャン。いや落ち着くか一瞬落ち着くか。まあ、骨で我慢してやろう。おー、ダクプリか、ゴブジャイの可能性だいぶ高めだけど、まずは親衛隊で雑に受けながらの、あ、ジャイスキラーもあります。コウモリでちょっかいかけたい。いやー、なんだ、メガナイト、うわー、最悪だ、本当にメガナイト。いや、これはメガナイト飛んで、いやー、落ち着いてね。いや、めちゃくちゃいいエリババ受けです、最善です。まあ、インドラは無理だね、こんなん。一旦捨て、一旦捨て。ダクプリインドね、ちょっと。うっ、陸が足らん、言うのがやばい。ドリル、いや、これはめちゃくちゃいい無視かもしれない。これ結構いいダメージ入ってくんない？俺すごい受けたけど、相手もだいぶ入るぞこれ。よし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 、この交換めっちゃうまくいったな。この
の交換美味しいね。いいスピで削って、いや今のはね素晴らしすぎる判断。さすがにおー、ファイブあんのか。で削っていって、一応ね、レイジダラ落とせます。もうコウモリなんか頑張りすぎてない。オンケー、レイジで落とせる。オンケー、ダメージ的には勝ってはいるけど、こっからちょっとむずいな。落ちてくれよ、落ちてくんない。早めに撤退させる。ピースピー、やべえ、いやー、まあまあまあ、これむずいな。こっからでも削んのか、行くっきゃないか。なんかメガネで使ってくんねえかな。いやー、いいインドラね。キングマジ、えっ、シエタ入ってるわ。これこっち攻めんのめっちゃありだな。ファイボか、いや結構やば。うわっ、折れた。エリボムで、危ねえ、守れ守れんと思ってたらエリボムまで折れた。ナイスすぎだろおい。火力やばいね。気づけば大ダメージ入ってる。いってらっしゃい、エリボムのロマン。マジでロマンすぎるかこいつは。慣れてきました。正面からぶっ放す感、ぶっ放すの周りだけでやめとく。マッチェンスケラーか。チェンスケラーいいな、守っとけいいもんな。よいしょ、いいな、チェンスケラー。よし、守っとけええんか。いやこれケツスケドラからの端前親衛隊あるな。ちょこっとだけエリアード取ってないかな。行ってこい。でレイジで宝石をみたいな。走れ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 、いけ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 、もう走れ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 、めっちゃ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 、結構ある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 。射抜きたかったー。おい、よしよし。いやでもこっからでも全然負けるんだよね、ゴンデッキ。じゃ一回許されるこれ。いや、いや、ディースピン飛ぶタイミング完璧すぎだろ。いや、これ。やめとこうか、やめとこうかね。一回やめとこうかね。さあ、まあこっからでも全然負けられるけど、988はやだめ。何回、6回ぐらい頑張れば削っていきそう。あとはマジアチャでも削れんな、あれベビドラ。いやこの角度は削れないか、削れないね。いやでも延命できる、熱い。いやーまあまあ、いやナームで削るで、ちょうどいい。エリババエリババこれある、マジで。エリババに今ビビったってことだよね君今。さすがに警戒されるか。よしよしよし、もうマジセパレートしてあのベビドラ射抜くだけなんだよな。あ、この位置だ。普通にもう定位置出してくる方持ってる。いや、強っ。ういー、延命するよ。できる限り。いや、このエリババが、ちょっと怖いんじゃない？
いや、これね、射抜くの危ない気がすんな。スケラーもね。よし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 。めっちゃ地道でやらわ削りしてる。マジで下手すぎるんだよな、さっきから。どうしよう。そこだけ。ベビードローしばくね。しばけじゃ何でもいいから。あー、やべえか、これ。して。いや、まあまあ、いい。全然いい。相手もなんか結構ビビってる。熱いぞ。これやばいな。いや、ゴブリンやるんだよな。ちょっとスケラの受けに強い俺。こんなのもうやなめキスりよ。あと寿命がどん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 短くなっていきおるぞ。ほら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 。で、ゴブリン。いや、ゴブリンがいいのよ。ここの、マジックアーチャー。一発？やばい、それは。見えてほしい。え、ってか、ちょいちょい、左？もしかしてなんですけど、左なんですよね。これはやばい、なんで左？めっちゃあっただろ、タワーの HP。さあ、でかすぎエリババイ。というわけで、エリババ、親衛隊でございます。まあ、セバレーとしてね、あとはもう犬くだけ、レイジ取るだけ、めちゃくちゃ気持ちいい。俺が考えた出来です。誰か、やってみてください。チャンネル、高評価もお願いします。では、お疲れ様でした。またね。